落ち武者くん。はい、着きました。で、ただいま、はい、1時2分もう少しで寝室先です。今日はですね、一人でレトロ自販機に来ました。それを見ていきたいと思います。中古タイヤ市場っていうがこういうのをやってくれてます。はい、深夜なのにね、結構いるんですよね、人が。若い人ばっかなんですよ。カメラ持ってるのもだいぶね、ちょっと目立っちゃうんで、あんまり目立ったことはしたくないんですけど、ちょっとね、面白そうな自販機がいっぱいあるんで、ちょっと細かく見ていきたいと思います。ちょっと行ってみましょう。自販機おみくじがいっぱいあります。いや、あの著作権引っかかるんでやめてほしいんですけど、深夜1時だよこれ。結構な爆音で、ただ周りにね、民家がないんで、これがなせるとは思うんですが、なかなかの爆音で音楽がずっと流れてます。何これ、バブリー。いや、バラバラじゃん。ひどいことする人がいるもんですね。大道の昔の自販機ですね。使えるのかこれ。でもこの辺とか最近の商品だもんね。なかなかマニアックな商品もあるんですけど、こういう通常のよく見るやつも置いてる感じですね。これ結構新しいかな。色がミルクティーの色じゃね。中行ってみたいんですけど、ちょっとね、若者どもがいっぱいいて、ちょっとなかなか行きづらいんで、ちょっと待ちますか。ちなみにここでなんかタバコ吸ったり吸うみたいですね。傘の自販機。ただね、ちょっとね、難点なのが、これね、トイレがどこにもないですよ、マジで。トイレ休憩で寄るのはちょっときついかなーっていう感じですね。
こんだけ自販機があると、ね、どれをやっていいか分かんないですね。たんですけど、ちょっとね消化不良なんで最後ふざけて帰ります。いきます。ふざけるよ、今からふざけるよ。人がいっぱいいるけどふざけるよ。ふざけ終わりました。じゃあ帰って感想を述べたいと思います。頑張った。はい、帰ってきました。現在4時32分です。明るくなりました。まあ感想を述べたいんですが、まあ一人で行くもんではないなと。特に夜、まあ行ってもいいけど、楽しめるっちゃ楽しめるけど、まあまあまあっていう感じです。まあ久々にバイクに長い時間乗っていろいろ考え事だったりリフレッシュっていうのもできたんで、深夜もしツーリングだったりドライブした時に目的地がないなっていう時の一つとしては非常にいい場所かなと思います。ただ夜行くとトイレがないので、トイレ休憩っていう名目ではちょっと厳しいかなと思います。ただアトラクション、そういうもので言えば他にないようなものがいっぱいあったりするんで、非常に楽しめるというか面白いなと思えるような場所だったんで、一度は行ってみてもいいのかなと思います。夜は治安が悪いっていうわけではないけれども、まあ若い子しかいない、まあ、当然なっちゃ当然なんですけど、なんで一人で行くと危ないような危なくないような行っても大丈夫だとは思うんですけど、特に女性なんかはあんまり一人では行かない方がいいかなと。ただどうしても夜行きたいなという女性がいれば僕が一緒に行きますんで、ご連絡お待ちしてます。
で、あとね、まあ、ざっと見て、まあ、夜はね、やっぱり若い子しか来てないっていうのはそうなんですけど、車のナンバー見たら、地元民だけじゃなくて、結構やっぱ遠いとこから来てる人が多いなっていう印象はありました。まあ、若い子なんで、そりゃ、まあ、いろいろ遠出するっつって目的地がなかったりして、ちょうどこっちに来たっていうこともあるのかもしれないけれども、他県ナンバー。あそこで言うと相模ナンバーにはなると思うんですけれども、相模ナンバーじゃなくて、多摩ナンバーとか、品川ナンバー、世田谷ナンバー、足立ナンバーとか、あっち方面のナンバーもあったりして、ああなるほどなっていう感じではあったし、バイクで来てる人も当然いたし、やっぱり団体で来てるっていう印象はあったけど、でゲームコーナーがあればなお良しだったんですけどね。でもそうなるとちょっとまたさらに治安は悪くなるかなっていう感じもするんで、あれぐらいがちょうどいいのかなっていうのも感じますし、でもやっぱりね、一番感じたのは彼女欲しい、カップルがね結構いたんで、ちょっとねそこはねギュンとするものがありました。隣が起きちゃったんで、ということでまた一つツーリングで寄れる場所っていうのを見つけたので、またそういう場所があれば皆さんにご紹介できたらなと思います。以上キッシーでした。コメント、そして高評価、本当に今はハゲじゃないけど2ブロックなんですけど励みになるんで、本当にマジでお願いします。チャンネル登録に関してもしていただけると非常に嬉しいです。励みになります。よろしくお願いします。その皆さんのワンクリックが僕のやる気を出して、またさらにこういうのやってみよう、やってみようっていうのが思いつくかもしれないし、面白いのが作れるかもしれないんで、ぜひぜひよろしくお願いします。じゃあ寝ます。すいません、ありがとうございました。